タンカーが爆発炎上。3月14日、川崎港に入港予定だったリベリア船籍のカミカルタンカーマザースグーサルが野田湾で爆発し炎上し漂流を続けた。同タンカーはメタノールやトリプロプレレンなど約10種類の化学原料を約3万6000トン積んでいた。それではお先に失礼します。